願いします。お願いします。久しぶりですね。はい、こうやってなんかみんなで喋れるもん、なんかちょっと久々でちょっと緊張してるんですけど。はい、暑いからちょっと喋ってくれんかな。今日ほんまに今日は暑くて、今日ここ沖縄に来てるんですけど、はい、誰か突っ込め。今日はあのヒカキンさんがカメラマンやってくれてるんで。そうそうそう、はい、今日はありがとうございます。俺らの奴隷な、ヒカキン。やめとくよ。はい、ということで、はい、まあ、今回はね、まあ、コラボ撮影ということで、はい、この間の YouTuber の交流会をね、この間参加させてもらったんですけど、はい、その時にね、ちょっとあの仲良くなりました東京ゼロさんの皆さんに登場、待って、噛んだえ、もう一回もう一回もう一回、小麦もあれ寝るからね、マジで待機してくれてるからもう、はい、はい、ということで、この間、YouTuber の交流会でね、ちょっと仲良くならせてもらった、はい、東京ゼロさんの皆さんに登場してもらいたいと思います。お願いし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 ます。東京ゼロさんの角田です。お願いします。藤田です。待って、あの最初からボケが多すぎて緊張しちゃう。本当にお願いします。はい、お願いします。スピースイットさんに今回ね、あのコラボをしてもらいます。お願いします。よろしくお願いします。はい、ちょっと一人ずつ、個人情報、27歳で大阪府大阪で自己紹介お願いします。はい、ありがとうございます。スピリフィットの黄色担当の藤野と言います。よろしくお願いします。はい、お願いします。スピリフィットの青担当アイキャッチ、アイキャッチが早すぎて見えなかった。スピリフィットの青担当天然のよしきで言います。お願いします。はい、お願いします。スピリフィットのキャプテンフミヤです。よろしくお願いします。お願いします。いや、もう全員イケメンということで、最近イケメン音がめちゃくちゃいいですよね。で、まあ、今回は、スペルヘイトさん、本当はね、5人で活動されている、YouTuber さんですけど、今回は、りょうさんと、ゆういちさんっていうメンバーがいてはるんですけど、今回私たちが仕掛けるドッキリはコラボ相手のカバンの中にレイちゃまのパンツが入ってたらドッキリ。おおはい、で、まあ、使用済みっていうのは嘘なんですけど、はい、まあ、今回は、りょうさんをターゲットで、パンツを仕込んでいきます。はい、で、今日、ゆういちさんとりょうさんは、シェアパンツをしてるみたいなので、ね、まあ、一緒に集合してしまうとちょっとあのちょんまりになってしまうので、ちょっと時間差でおとりになってもらってるんですけど、はい、今から、どういう反応すると思います？まず硬直じゃない。まず何も言えんくなるみたいな。ちょっと僕ら最終的にちょっとやばいですねみたいな感じで行こうかな思ってた。あ あ、全然いけます。いや、多分最初は多分すげえリアクションすると思うんですけど、途中からマジになってすげえタジタジしてすごいガン詰めしてほしいです。めっちゃよし頑張ろうそれ。はい、まあ、それでタジタジしたりょうさんが、まあ、どういう反応するのかっていうのね、これ見ていきたいと思います。はい、なんかシーンチェンジみたいな。僕らヒアウィーゴーって言って、ヒアウィーゴーやりましょう、やりましょう、どうぞ、やりましょう。そちらのチャンネルでいいんですか。はい、ヒアウィーゴーやりましょう。いいんですか。全部染まるんで。はい、染まるんで。はい、それではドッキリやっていきましょう。ヒアウィーゴー、ヒアウィーゴー、ゴー。ありがとうございます。ありがとうございます。これは、俺らが覚えてるから、まあ、まあ、どうだろう。こっちはじゃあ、すべてやっておくので、準備があれば。次、まあ、お送りしてる場所を来てもらって、ね、はいはい、僕らはまずなんか喋る企画撮ろうかなと思って、はいはい、まあ、今回3曲でもお願いしたので、別日の手だけにしてるんで、うん、あ、そう、そのためにちょっと、なるほど、持ってきてもらってるんで、あ、分かりました。そう、それでお願いしたいです。はい、お願いします。助かりました、この LED。 あ、いいね、めっちゃ助かる。そんなものがあったのかな、ね、知らないことだらけ、この人ら。なんか、すごいなんか、いいね。すみません、遅くなりました。こちらこそお待たせしました。とりあえず、ここ映らないんで、ここら辺リュック置いとってもらって。はい、はい。で、こっちから、これバックで撮影するんで。はい、はい。ちょっとカメラ充電器ちょっと全部で撮ってもいいですか。はい、全然、全然。いつも僕ら、iPhone に頼りっきりなんで僕ら。画質めっちゃ綺麗ですよね。いや、いいですよね。しかもプロだ。いいな。もう13とかって余裕で。全然余裕ですよね。外してしまった。私も外し。一回こう座ってみてもらおう。すごい、すごいな。いや、ちょっと布団があるから。今映ってない。あ、そんな映ってないですけど。あれでだから、後でこう見て。でもなんかちょっとね、飲み物とかも何も用意できないんで。いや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 、
大丈夫。あ、まあ、ちょっと最初のトイレ行って。もう一発。せっかくなら俺たちも。一応、質問コーナーみたいな感じで。あ、ちょっと見てるの。あ、全然。もう着替えた方がいいですね。まあ、後でいいですよ。とりあえず、コンビニ行ってからで。なんか行ってもらえれば。言ってくる。誰の、俺さっきのとか言っちゃいそう。この前のですね。寝る気やんね。UTU の残ってじゃあ待ってる。あ、え、みんな何買う？まあ、適当に。みんな行くの？俺、霊長の二人気になっちゃう。あ、分かった。1位やったよ。いや、ちょっと合わせなさい。ちょっと合わせなさい。じゃあ、ないまで、みんな行くよ。どういう方が？じゃあ、何が？りょうさんが、トイレ出て、行ってから、OK です。一応カメラあれなんですよ。どうなん？これです。え、どれ？ティッシュ。わあ。で、一応こっからここまで映ってるんですよ。はい、ということで、ね、今私たち以外のメンバーがね、りょうさんも連れてコンビニに行ってくれたということで、この間にパンツを隠していきたいと思います。これガチで履いてるんですか？ガチで履いてきたと用意しようと思ったんですけど、さすがに、なんだパンサービスを必要かと思ったけど。うわ、はい、え、いつもこんな感じですか？あ、いつも割とこんな感じです。俺得。はい、こちらのね、スケスケパンツをね、りょうさんのカバンに早速隠していきたいと思います。行きましょう。はい、見てみてください。どうですか？どうですか？あの後ろがいいですね、スケスケなんで。あ、お尻が丸見えが。はいはい、丸見えって感じで。エロいな。早速、りょうさんのカバンはどれかな？こちらになります。はい、すいません、りょうさん。行きます。ほんまにちゃんと着替え持ってきてる。これね、今回ね、あの着替え持ってきてくださいって言ったじゃないですか。はいはいはい、着替えません。着替えないんだ。あ、俺もあんま知らなくて。着替えないですか？着替える前にもう帰ってきた時にはもうパンツあるよみたいな。ああ、そういうことね。よさ、すいません。隠します。大丈夫、大丈夫。多分喜ぶかもされるんで。まあ、そうやね。シミとかつけといた方が良かったかもしれない。つけます？あ、面白いかもしれない。やりましょう、やりましょう、やりましょう。私が先ほどまで飲んでたフルーツティーを。ほぼレイちゃんの液みたいなもんなんで。うわ、うわ、めっちゃリアル。チャリアル。うわ、これでいこうか。あ、オッケーですね、めっちゃいい。これ湿巾レベルやで。これ怖い、この質感なんか。ごめんなさい、いっちゃうれしそうやから。いっちゃうれしそう。はい、この染みたパンツを隠します。履いてないですからね。履いてないですよ。あ、オッケーです。おかえり。おー、いい。よかったよかった。危ない危ない危ない。汗かいてるかな。いえいえ。なんか息が臭いから少し。あのさ、なんか探しとってんけどさ、ずっと着替えないねん。着替えないんちゃう？着替えないん。持ってきてないんちゃう？いや、持ってきとってんけど。一人くらい。まあ、探した。ずっと探しとってね。今ずっと探しとって。はい。なくて。持ってきてないんだよ。いや、持ってきとって。持ってきとってない。ええー、嘘でしょ？忘れちゃう。え、マジに荷物渡してみた。うん。私な。そうだよな。え、今日荷物こんだけやった。こんだけやった。え、でも何がね。パンツ。パンツ。パンツ。あ、びっくりした。パンツ。着替えようと思ったらパンツが立ってた。あれは？いや、持ってきとったんやけど。え、なに？俺らを探してんすか、逆に。なんなら現地みたいな。どこ行ったよ。え、出し入れはした？いや、あの、今着替えようと思って。あ、来る前に。そうそうそう。朝まではあったんすか？あ、もうあって。来る時もあってんけど、ないねんの。俺のカバンとかじゃないから。カバン探す。これちょっとみんなカバン探してみます。カバンを探すはやばいな。まだ帰ってきてそのままやから。あ、嬉しい。え、これそう。お、え、嘘やね。え、あった。え、パンツなの？違う。え、パンツなの？そもそも。え、これです。これです。え、いつから持ってたんじゃ。
いやいや、うん、今だよ今。手に持ってたわけじゃないでしょ。だからカバンにあって。さっきまで別に撮影してたから。いやそうよ。でそれは身に覚えはないの？そのパンツ。いやないでしょ。ないでないよないよ。こんなん。まあまあこれそれこれそれね。うん。これこれ、これです。どのタイミングっけ？まあ確かにそうだ。それはそうだもんマジで。ってなったらもうさっきの撮影の時から。トイレ行ってる時とか、レイちゃんがトイレ行ってる時、俺がみたいな。か。時リョウさんがトイレ行った時。逆に。え？返した方がいい。ああ、わず。なんで持ってたの？そう。レイちゃん的にはちゃうっぽい。ああ、そうやな。え、普通にだって入ってただけじゃない？いや、入っただけでしょ？どこまで覚えてるの？家の下まで。家の下まで。いや、もう撮影の時以降はもう覚えてない。でバー行こう。バー行こう見てないんですよ。バー入ってる時にからもう覚えてない。なんかバタバタしてて、それは全然見えない。荷物受け取ったりこっちをしてたんだけど、ああ、最初に。そうですね。何か、ほんまにこれですか？私ですか？はい。これです、これです。この間、なんかプレゼントでもらったやつを見つけた。そもそも俺らだって、行ったよ。レイちゃんも持ってる。撮影どころじゃない。うん。気まずい。無料は取ってないの？身に覚えはない。本当ですか？まあ、それが一回、じゃあそれやったら分かるやん。だって、指紋とか取ったらあれやん。ああ、まあ確かに。まあ。調べてもらった方が。え？いや、じゃあ、ある、あるんですか？その。いや、いや、普通に読んでね。の方がいいんじゃん。うん。まだ時間、大丈夫そうですかね。まあ、時間はありますけど。読むのはちょっと、まあ、さすがに。まあ、でもきついよな。1回だからちょっと呼ぶのはあれなんで、1回両方はちょっとやってないでしょ、うん、やってもやってないもんね。やってないやったら、まあ、身の毛白くらいをはっきりさせた方が、そうだって気持ち悪いやろ、全部。俺らやったらまだ言うて別にええけどね、まあ、デリケートやろ、きっと。え、笑われんのかな。マジ1回出ましたよ。うん、いやー、ちょっと待って。じゃあ、すみません、その、そう窃盗とかね。まあそうなんですけど、こんな起きますだって。こんなね、あからさまに、こんなね、マジごめん。一回よ、一回待ってた。いや、やってないかもしれんけど、電話されてまうんだったら。え、電話だと、え、すみません、すみません。ちょっとなんか、ほんまにちょっとテンションが。さすがいけるの？この件なしやとしよう。いや、気持ち悪い。あ、いたずらとかやってるわけじゃないですか？いや、全然。いや、そうですね。あの、今パンツを持ってきてると知らなかったっていうのはありますけど。一回相談しよう。ちょっといいですか、一応言って。あ、いいっすね。次、どうにしよう。あ、見れる、どうにか。あ、でも、こんなやつってコラボとかもなんかしもなってくる。なんか前回の時もなんか集まらせてもらってなくなったとか、その時何だ、ハンカチかなんか、うん、なくなったとか、うん、でも別にパンツは落とさない。その取られた時の状況というか、人いてるんですよ、物も見てて。どうしたんですか？僕らの住所まあでも普通にね、まあやってないのであれば、考えてみるのが面白い。こんなんもう言うて、僕らも初めてなんですよ。レイちゃんもその、多分ちゃんとバッグに入れられてたわ。それは間違いないんですよね。でも、ポンと。あ、普通に出てる。やってないからね。
やってないからね。まあまあ、パンツ単体盗み、ここのせいはないから。大丈夫です。まあ別に、まあ、証拠とか別にな、だってやってないもんな。やってないからね。うん、くるって。駆けつけるんですよ。あ、くる。くる？もう大好きなことじゃん。俺も初めてここに出ました。すぐ駆けつけます。まあ、でしょうね。そうですね。どうするかな。いやー、ビビるな、うん、これは。ビビりますね。大丈夫、気持ちは。やばい。うん。いや、何が一番やばいかって言ったら、これがドッキリってことがやばいな。これがドッキリっていうのが一番やばい。やめといた方がいい。ごめん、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 笑いが止まらんかった。実はここに隠しカメラセットしてます。すごい。それはマジでわからない。いやー、今回ありがとうございます。本当にありがとうございます。すいません、こちらへ集まってもらって、はい、いやー、涙出んかったなー。どうぞ、どうぞ、秘密してください。全然だから荷物はいらんすね、今日。いらんすね。そうなんですね。運動着まで持ってきてました。運動着持ってきたけどな、俺。はい、ということで今回はりょうさんも本当にすいません。いの一番に僕がしかも荷物見るんですよ。早すぎってなって。いやいや、早いと思って。どない誘導したのかってこっち向いてる。皆さん、仕掛け人です。いや、それすごい。それがすごいわ。いや、正直そのよくドッキリしてるから、はいはい、なんかあんのかなと思って。あ、ちょっとぐらいね。こっちは面白っ。面白っ。中のうちでちょっとかぶう感じもめっちゃリアルでした。そうそうそう。すごいわ。実はもうオープニング撮ってます。はい、そうなんです。あれをどう家に残すかが俺の課題だったんです。そう、誰か多分一人残ってたと思うし、家に。俺が残す。え？マジで？うまっ。で、こっちは早く行く理由、こじつけ。マジか。はい、ということで皆さん今日はね、スピリフリットさんに協力いただきます。本当にありがとうございました。はい、スピリフリットさんの、方でも私たちも出させてもらってるんで、よかったら概要欄の方をチェックしてチャンネル登録してください。ということで今回は終わります。本当にありがとうございました。ありがとうございました。で、量かけていい？